はい、どうも、あくるです。今回はこちらの沖縄シリゲイモリの掲示なんですが、こちらの提唱に爆増してしまいました。アマゾンチドメですね。今見えてると思うんですが、これを全部撤去したいと思います。ちょっと遠目で見てみると、まあ、遠目で見るとわかるんですが、この、まあ、一番低い部分っていうんですかね、水が陸地で一番低い部分を全部覆っちゃってまして、まあ、一応は苔があったんですけど、まあ、それを全部埋め尽くしちゃいまして、このような感じで、もうね、上の方とかにも来てて、こっちの方は、まあ、結構、まあだいぶ、まあ侵食というか侵略というのか、まあ来ちゃってるので、放置してるとも上まで行っちゃう。まあ間違いなく。ということで早めに対策しておこうということでですね、全部撤去したいと思います。まあこうやって見ると綺麗ではあるんですけど、まあね、そうは言ってられないんですよね。正直根っこと全部行くのは難しいかもしれないんですよね。ちょっとごめんね。はい。これは難しいですね。でも今のうちにやっとかないと本当に手遅れになっちゃうんで、開いちゃってますね。本当に早い段階でやっとくべきでした。この通り苔も一緒に抜けちゃうんですよね、これ多分。うわぁ。こんな感じで。うわぁ、すごいわ。うわぁ、これはやばいな。とんでもない根だ。うわ、すげえこれ。うわぁ。全部撤去するのは無理かもしれないですね、これ。根は絶対に残りますね。これ、クロカタスツイモリのケージにも、若干、混ざったというか、混ざらしたんですけど。うわぁ、もったいね。それも、撤去したいんですけどね。このシリケンケージも、今年中には、60ワイドでまた組み直そうかなと思っているんですが、まだね、解体するわけにはいかないんで、ウォータークローバーとかも結構こんな感じですっごい増えますよね。これはクロカタスの方も早めに撤去した方が良さそうですね。こうなる前に。ということで撤去完了です。完了。まあもうちょっとこのケージで頑張りたいと思ってるんでね。もうちょっと綺麗にしたいんですけど、苔が足りないので一旦はこれで行くしかない。ですね。気温が上がってきて、ここの鷹の葉裏越しも結構次々と葉を出してですね、まあいい感じになってるんですけど、アブラムシにもやられてはないんですよね。ここまで葉が出ると硬いんでしょうね、アブラムシとしても。あんまり、アブラムシもかなり減ったんですけど、まだいますね。なんで継続して駆除は続け、してます。そしてね、あそこにいるシリケン、スリーラインの子も、まあ餌食べるんで、調子はいいようですね。しっかり反応して、まあ、ちゃんと出てくる感じでね、餌を追いかける感じで、いい調子だと思ってます。こちらの子は相変わらず、ずーっと調子いいですね。そしてもう一匹隔離してる子なんですが、あちらも、まあ順調と言えるんでしょうかね。ちょっと水分多いんですけどね、今。こんな感じになってます。という感じでですね、やっぱり、アマゾンチドメや、あと成長が早い、まあ僕が個人的に苦手と
思ってるのが雪の下とかですね。単純に管理ができないっていうだけなんですけどね。っていうところもありまして、さっきのように、まあ今の今回のように爆増しちゃうと苔ごとね、根っこが貫通して下の低床の土の方まで行っちゃうんで、苔ごとも取れちゃうよということで、そこは注意が必要なのかなと思いました。なのでね、黒肩水森の方のアマゾンチドメもちょっとね早めに撤去しておこうと思います。はい、ということでこれで終わります。ありがとうございました。またのご視聴をよろしくお願いします。